です。こいつたまにね悪い子になるんです。悪い子になるんだ。うん、えたまにドイツの子にはならないんですか。たまにドイツになりますよ。こいつが言い過ぎると。田中くたばれ。うん、うわあ、オノバージョン作って、今すぐ作って。オノさん気持ち悪い。ありがとうございます。変態。変態。そんなことない。まあこれ全部杉田さんが一人で操作してる。うるさいよ。うるさいよ。そうか。やめなさい。やめて、やめて、夢を覚めさせないで。劇場版銀河鉄道並みのやめなさい。いつも中村さんが煽るから。最悪だよ、あいつ。まあ全部杉田がやってんだけどね。肝心のところで言い出す。このデータもらえます何に使うんですか、こんな。これはいるよ。これ名前ねえな。名乗れよ。杉田さん、休みの皆さん、ゲストの小野さん、こんにちは。こんにちは。僕の印象に残ってるセリフは、ゼルダの伝説、夢を見る島、デラックスで、マリンちゃんの話す、キャー、掘って掘って、もっと掘りまくって、です。ああ、マリンちゃんを後ろに引いてる状態でスコップを使い地面を掘ると急にテンション上げるっていう。敵に削られたライフを回復するために必死に地面を掘って埋まってるハートを探してるのに、スコップ使うためにこのセリフ叫ぶんで正直イライラしました。不女子なのかな違うだろ絶対違うだろ絶対違うだろ絶対ダメ。曲解してるだろ、うるさいよ、お前は黙ってろ。掘って掘って。ええガッバチフンフン。お前うるせえ。何やってんの？え？冬も薄い本が出るな。もう出たよ。掘って掘って掘りまくって掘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 って。それあったんですよ、あの小野さん聞いてください。ペルソナ4の収録で急に杉田さんって言われて、堀江さんから話しかけるなんてこれ俺今日一日いい日と思ってたら、ツイッターでなんかファンの方が教えてくれたんですけどって、バレンタインにチョコもらえる人っていうので杉田さんは私からもらえるらしいんですがどういうことですかって、あいたたたバレてる。診断メーカーっていうランダムで名前が出るそのお遊びツールをやったんですね。バレンタインにチョコをくれる女の人の名前っていう8人ぐらい出るんです。その中にユイって名前があって、あやったほっふわっふわって気持ち悪いテンションでやったら、まあちゃっかり報告されてた。すぐに垂れ込みがあったんです。で堀江さんはでも杉田さんの連絡先知らないしどうしようかなと思ってたんですけど今日ペルソナがあってよかったって。おお。その付近で会えたら渡しますよ。本当に？おいおいおい。なんなんすか。僕は脳がとろけました。杉田さんいつもツイッターでいい思いしますよね。え？ギルネーム、黒木甲冑毒虫さんです。はい、杉田さん、ゲストの小野さん、田中、さあこいつを食らうがいい。これね、ロード・オブ・アポカリプスのグレンデルって俺の役だこれ。ロード・オブ・アポカリプスひどいゲームで、ほんとどこにでも小安さんがいるのね。プレイヤーが操作するアバターに小安さん、最初に会う街の人に小安さん、バーミリオンって敵が出てくるのはそれも小安さん。多いっすよね、小安さん。俺も敵で出てきて、NPC で仲間になるルースも俺で、うん、出てくるマスコットの、まあ、ベッテルも杉田くん。なんか、汚いモーグリみたいなのがいるんですけど。汚いのか言うな、これ。うっせぇバカ野郎。ゴミにダジダジってつける。うん、大変なことになったダジって。それ。冗談じゃないですよ。ほんとこの声ですよ。冗談じゃなくてこんな声の。ほんとこれですよ。それ、坂口大輔さんが金役やるときに太るのと一緒じゃん、もう。最近しゃくれる。これみんな、こんな男を見ませんでしたかって。大輔さん、必ずしゃくれる。必ずしゃくれるかね。そっちだよ。違うよ。急だな、おい。毒虫さんが言うには、コミックボンボンで連載していた、サムライスピリッツの漫画ですって。ホーマルの。聞くまで続けるです、これ。あ、これはラスボスの天草に必殺技の小月弾が一度防がれた後のセリフですって。小月弾を連発するハオーマルってね。スタッフはこの漫画を読んで天下風神山を思いついたんじゃないか。うまいこと言うな。うん、皆さん無理と分かっていてもできるまでやり続けたことってありますか？なんかすごいいい普通歌みたいになってるねそれね。最後最後に最後に無理やり絡めてきましたね。俺はなんでかんでゲストに早見さん来てくれって文化放送にお願いし続けたことかな。沙織ちゃん来てくれたじゃないですかね。早見さんはここにいないよ。合ってる合ってる。本当使いどころ限定的だ。小野さん早見さんと話したことあります？あるよ。ほう。うん。この、だって、エイジ、ね。あ、そうだ。出てたし。はいはいはい。ちょくちょく一緒になってますしね。始めたばっかりの頃ね。はい。我が家のお稲荷さん。あ、稲荷だ。ああ、そうだ、小野さん。
そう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 、巫女さんの役やってる、ね、そうそうそう、あの網棚に乗っちゃう子ね、うん、あそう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 、うん、神アニメ神アニメこいつお稲荷超好きなんですよ、超好きでしたね、そう中村がそんなに梶田君がお稲荷好きだったらうちにある DVD やるよ超欲しい、超欲しい、俺よりも役立てるはずだって役立てる、どういうことだ、であの神社でお稲荷が祭られてたからあのお稲荷さんにお願いしたら高熱出して倒れたっていう俺稲荷神社見つけたら絶対にお前に行く癖でつけてるんですけど、なぜかなぜか毎回願うと悪いこと起きるんですよ、何を願ったかだよね、いやうちに来てくださいハーレムでっていう、ハーレムアニメみたいに当然たたられて当たり前、当たり前、小作りさせてくださいって以上ここまでです。引き続きあなたの人生に影響を与えたセリフ、記憶に残っているセリフ待ってるよ。小野さん最近なんか絶望的なシチュエーションってありました？危機ピンチです。ああ、鎌倉の鎌倉大仏お参りに行ったの、うん、ほうほう、そしたらなんかカップル率がなぜか半端なくて1月のあれ、はい、もうでも三が日外してたんでさすがに人少ないだろうと、カップル率が異常に高かったですね。鎌倉大仏中入れるんです、はいはい、中入ってもカップルだらけで、そうなんかなんて言うんだろう、うん、滅せよって思ったなんとも言えないですね、鎌倉大仏の中がカップルだらけっていう、そうなんですよ、なんか全然宗派は違うかもしれないけども、僕の中の本願寺剣には仏敵ね、滅びるべし、滅びるべし剣量さん本物じゃないですか、カップル滅びるべし半端ねえ半端ねえ、で普通に嬉しくなんかないんだからね、おー本当だやだすげえこのボールペン、なんだこれ、何このボールペン、すごい大仏ボールペン、含めについてるボールペンに、はい、超ハイセンスですね、はい、すごいな、でも衝撃でしたよ、小野さんのやる本願寺剣女、うん、ね、まあそのね剣女が出てくるぐらい絶望したって話鎌倉悲しみ背負った、はい、背負った背負った、ニューラブプラスやって真中と行きましょう今度、そうなの、はい、そうなの、はい、デドゥネーム天神源十郎さん、ゼロスイダさん、SB の皆さん、ゲストの小野さん、たけましておめでとうございます、たけてるね、先日職場でミスをした後輩に向かって君はバカかと言ったところ、そんなセリフは緑川光ボイスになってから言ってくださいと返されてしまいました、全くだよ、まあ、一発でサモンナイト2のネスの真似だと、まあ、見破られてしまった僕と一発で見破った後輩にワンチャンスありますよね、いい関係じゃないかちょっと小野さん言ってみてください、これ、君はバカか、おわあ、でも俺言われたい、むしろ言われたい、緑川さんに言われたい、君はバカかドキッとするわ、死ぬほど痛いぞって言ってほしい、俺もなんか小安さんの声で君はバカかって言われたいなって俺とりあえず電遊伝で、うん、お父さん小安さんっていうのを体験したんですよ、あ、あったね、うん、あったあった、あとは師匠小安さんっていうのと、あと、うんうんうん、まあ、今、まあ、銀魂とか寺へでライバル小安さんは体験したから、うんうん、次は師匠小安さん、上司小安さんっていうのをこういろんな小安さん、いろんなシチュエーションで共演したい、うん、俺はずっと小安さんを倒すって言ってて、うん、で、セイントセイヤで実現したんですよ。おでも、ずっと小安さんが言ってたのは、うん、俺死んでない、俺死んでない。いや、今、滅したよね、完全に。俺の赤色メーカーやというか、あれで滅したよね。うん、いや、死んでない、死んでない。お前のセリフでは死ねない。いや、ひどい。今、マリア張ったからセーフみたいな。そう。本当、真より立ち悪いわ。なんか悔しかったらしい。貴様の憲法では死なんって言って。まあ、俺たちがどれだけ小安さん好きかってことですね。そう、まあ、緑川さんもリスペクトしてやまないって。本当に大好き。本当に大好き。本当好き。もう早く共演したいな、また。な、ね。でも、ホライゾンで我々、小安成分をかなり補給してるはずなんで。うん、ああ、そうかも。確かに。私は四天王だってやな。だって俺の役、小安さんより年上の役だからね。そういやそうですよね、うん、そうは思えないですけど、任せろ年上高江さんも高校生みたいな、あ、本当だ、エロゲエロゲって嫁がずりいよ、杉田さん、え、何が嫁役がずりいっすわ、いや、あの銀さん、うん、銀さんずるいな、そうね、かわいいな、かわいい、どんだけいいポジションなの、幸せ幸せね、うん、俺が寝取られたことでおなじみの、いや、寝取られとか言うのやめましょう、え、サーティーン2でね、もうサーティーン2、そうね、あのなんか気象さんの役、あれどう見ても相手役だよっていうね、俺心配になったんですもん、だってバンダナ取ってなんかあれ一瞬誰だろうこれって思ったら、はっはっ小野さんの役やって言って
ね、すっかり世間的なイメージではヒーロー役を奪われたって、はい、完全にね、うん、思わず寿さんに言ったんですよね、小野さん。ああ、そうそうそう。うん、あれ、どっちが好きなのって言ったら、あのスノーさんですって。あのって。ことぶきさん悩んじゃうじゃないですか。そうなんですよ。結構真面目に悩むタイプみたいなんで、どうやら。いい子だね。うん。言われるわ。そう、いい子なんですっていう。最初は俺緊張して、ことぶきさんにあまり接しなかったんですよ。そしたら、ゆうきさん情報で、うん、どうも杉田さんや中村さんに私は嫌われているっていう。逆に。うん。うん、なんか言ってたんですがって言って気持ち悪いですよね杉田さんみたいなうるさいよ超辛辣あおいちゃんのキャラそれでいいの大丈夫じゃあ明日デートしようってことぶきさんに言っといてって言って気持ち悪い距離感の詰め方が、ね、ギャルゲーと同じそうだ、ね、そんな距離感、ね、確かに失敗するタイプの選択肢ですそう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 絶対嫌じゃない三つ春地のじゃあ明日デートしようぜ、うん、いや話ではい、じゃあ次、ギドゥンネーム。またあの右さんだ。はい、アニメラの皆さん、巨漢マジに。どういうこと？いや、バイオハザード5のゾンビじゃなくて、うん、マジにっていう感染した人なんですよ。で、バリエーションがいっぱいあって、チェーンソーマジにとか、うんうん、いろんなマジに、あと巨漢マジにっていうのが出てきて、シンプルに面白いっていう。うん、マジにだからみんなマジニーだと思ってて。マジマさんが、お俺巨漢だよって言って。お俺のチェーンソー食らうおって言って。あんな痩せ気味の男が。俺巨漢になっちゃったよあんなひょろっとした感じの男。巨漢マジに餃子食べるって言って。ちなみに、パパの言うことを聞きなさいっていう。ああ、パパ今、絶賛放送中のアニメで、はい、巨漢の役をやっております。まさに巨漢マジに。巨漢マジにじゃないですか。パパの言うことを聞きなさいのアルバイト先のお店に貼ってあるパチンコ広告の中村雄一さんにのキャラクターを見て思わず吹き出しそうになりましたって。ダンブロジオさんから、はい、そんなにいたんですか。らしいよ。パパキキね、あの監督の川崎監督が音響の岩波さんを間違えてパパって呼んじゃって、うん、疲れてたのかな。それはそれで悪くないみたいな。そこから始まる新しいロマンスっていう。川崎監督が爆笑してた。うん、なかなかないですよね。で岩波さんもまんざらじゃなくて、なんでまんざらじゃない いいんですよ。そんなに行くねえよ、声。言うことを聞きなさいって。はい、パパみたいな、ね、そこから始まるロマンスっていうの。始まっちゃうのか。そう、ああ、いっちゃん疲れてたんだよ、きっと。イトゥロー監督ね。イトゥロー。イトゥロー。ツイッターのアイコンのイトゥローくんっていうのがね、僕が勝手に名前つけたんですよ。あれ可愛いですよ、イトゥローくん。イトゥローくん。早くストラップ出ねえかなって。イトゥローくん、季節によって、季節によってサンタ帽とか被るんだよね。なんで監督のキャラが商品化されてんだよ。誰がつけるの？はい。で、あの右さんが言うにはですね、よくわかる心療内科を呼んでいて、心理テストを行いました。診断結果、僕は世の中のすべてのものに嫌悪感を抱いていることが分かりました。こんなダルシムさんの体以上にひねくれ者で、RPG のラスボスになれそうな僕にワンチャンありますか？それサイコパスですよね。やめようよ。いや、この診断結果まずいですよ。まずいね。だって、田中お前に言われたじゃん。うん、俺が、だからその殺人現場の時に、杉田さん、そういう状況になったら何しますかって言われたら。ああ、サイコパス診断ですね。そう。うん、俺は、隠れて身を潜めるって。だから、まだ他にも人がいるかもしれないし、偶然駆けつけた奴がいるかもしれないから、待ち構えてるって言ったら、うん、杉田さん、それ最悪ですよって言われて。え、嘘、杉田さん、その答え言いましたっけ？そんな近いこと言ったよ、俺。それまずいっすよ、杉田さん。いやいやいや、でも。普通なら、うん、その殺人を犯した後どうなりますかって、うん、まあ、人の家に乗り込んで、うん、まあ、普通の人は逃げたりとか、証拠隠滅を図るんですよ。うん、でも、本当にまずいタイプの人は、クローゼット他に隠れて、生き残りが帰ってくるのを待つとか、そういうふうに答えるんですけど。それはとりあえず身を潜める。身を潜めるって、なんだ、ブライデンガイみたいにソファーの間にこう挟まってる。綺麗な怪事ね。そしたら、こいつの顔が珍しく曇って、杉田さん、それやばいっすよって。あとね、あ、私そうかもって答えたのがこの人。嘘でしょ？なぜ筆談？この人。本当かい？本当に本当かい？うん、じゃあ、うん、お帰りって出迎えちゃうんですか？おい、やめろ、お前ヒント出すはい、ここまで。怖い、ワンチャンありますよね、でした。